どうも、トントミーアライです。今日は山本五十六紹介していきます。山本五十六は太平洋戦争で活躍した軍人です。日本海軍の最高責任者としてアメリカとの戦争に大きく関与した人物です。どんな人物だったのか見ていきましょう。山本五十六は1884年に新潟県長岡市で7人兄弟の末っ子として生まれます。五十六という名前は父親が56歳の時に生まれたことにちなんで付けられました。五十六の叔父は現役の海軍軍人でした。小さい頃から五十六は叔父と仲が良く、仕事の話をたくさん聞いていたので自然と海軍に興味を持つようになりました。五十六は海軍兵学校という海軍育成学校を目指し体を鍛え始めます。軍人は当然体力勝負です。五十六は小柄だったので人一倍努力をして小柄という弱点をカバーしようとしたのです。また勉強面も怠りませんでした。海軍兵学校は数学や英語、科学、歴史など多くの科目による筆記試験があります。文武両道でないと入れない難関校だったのです。五十六は努力の甲斐あって200人中2番の好成績で海軍兵学校に合格します。入学後も努力を怠ることなく無事に卒業し、念願の海軍入隊を果たします。卒業後、五十六はすぐに戦争に参加することになります。日露戦争が勃発したのです。日露戦争については別の動画で詳しく解説しておりますので、よろしければご覧ください。五十六はこの戦争で左手の人差し指と中指を失ってしまいました。しかしそんな怪我をものともせずに軍人を続けてきます。日露戦争が日本の勝利で終わった後も様々な船で勤務をしながら勉強を続け、1913年には海軍大学校に入学します。海軍大学校には海軍の中でもかなりのエリートしか入ることができません。海軍大学校を卒業した後はアメリカへの留学を命じられます。海外へ留学を命じられるのはエリートの集まる海軍大学校の中でもさらに優秀なものだけでした。五十六の優秀さがわかります。留学中に五十六は生のアメリカを目の当たりにします。そこにあったのは日本の遥か先を行く先進国アメリカの姿でした。高層ビルが立ち並び、たくさんの車が往来していく当時の日本では考えられないような未来都市に五十六は圧倒されます。日本に戻った五十六はアメリカに追いつくためにとにかく時代の先取りをして研究をしようとします。そこで五十六が目をつけたのは航空機です。当時の海での戦いは戦艦での砲撃戦がメインでした。戦艦に装備された大砲で撃ち合うという戦い方です。そのため各国の海軍は砲撃の命中精度や砲撃に耐える装甲などの研究を主にしていました。そんな中で五十六は航空機を使えば空からの偵察や空爆など全く新しい戦術を取れるようになると躍起になっていたのです。五十六は欧米の技術を学んだり自ら航空機を操縦したりと猛烈に航空機の勉強をし始めました。得た知識は部下後輩にも積極的に伝えていきました。不断の努力が上層部にも認められ、1935年には海軍の航空部隊になりました。ちょうどその頃、海軍の中で戦術について論争が起こっていました。対艦巨砲主義論 vs 航空主兵論です。対艦巨砲主義とはこれからの時代は戦艦だ、とにかくでかい戦艦こそが強いんだという考えです。戦術の通り、当時はこちらの対艦巨砲主義が世界的な主流でした。対する航空主兵論は、これからの時代は空だ、たくさん空母を作った方が強いんだという考えのことです。空母とは航空機を発着させることができる船のことです。海上における滑走路の役割を果たす巨大な船のことですね。航空部隊のトップである五十六はもちろん航空主兵論側でした。戦艦なんて役に立たない、航空機の方が戦艦よりも圧倒的にスピードが出るし、空爆による攻撃の方が手数が多くて有効だと言って対艦巨砲主義論に強く反対していました。結局この論争は決着がつかず、戦艦と空母を半分ずつ作るという中途半端な結果になってしまいました。航空主兵論は当時の全く新しい考えだったので、なかなか受け入れられなかったのです。この時代で最強の海軍を持っている国といえばアメリカとイギリスでした。2国の戦術は圧倒的な戦艦数で押し切るというものでした。でかい戦艦がたくさんあってなんぼという戦術だったのですね。空母も使わないわけではなかったのですが、あくまで戦艦の補助的な役割でした。日本も最強の海軍を持つアメリカとイギリスに倣って
戦艦を主体とした戦術を取ろうとするのは自然なことです。こんな中、飛行機の研究をずっと行ってきた磯六は空母を激推しします。何より自身が研究を重ね、その成果を部下にずっと教え込んでいたのです。その成果を実践で発揮したいという思いがあったのです。実際にこの時の日本の航空部隊は世界的に見てもトップクラスの戦闘力を持っていたとされています。他の強国を見習って戦艦も作りたいけど、上層部からの信頼も厚い磯六の意見もないがしろにはできないということで、戦艦と空母半々で手を打ったのです。この論争で重要な役割を果たした磯六は海軍次官に昇進します。海軍次官とは海軍大臣に次ぐ海軍でナンバー2の役職です。磯六が海軍次官に昇進した直後に日中戦争が起こります。結果としてこの戦争で磯六の育てた航空隊は大活躍しました。磨き上げられた高度な運転技術を持ったパイロットが相手を翻弄します。中国軍が33機の航空機で攻撃してきた時に、日本軍はたった13機で1機の犠牲も出さずに返り討ちにするほど圧倒的な実力差がありました。日本の航空部隊が活躍する一方で、海軍次官になった磯六は国際外交の最前線で仕事をしていました。戦争中、中国にいるアメリカ人を脱出させようとしたアメリカの船を日本の航空部隊が中国の船と間違えて誤爆してしまう事件が起こりました。アメリカはこれに激怒し、日本と敵対していた中国に全面的に味方しようとします。そこで磯六はすぐに現場検証をし、アメリカ大使館に行って日本の攻撃は誤爆であり敵意は一切なかったことなどを必死に説明しました。海軍のナンバー2である磯六が直々に訴えかけたことによりアメリカ側も怒りを鎮めました。磯六はアメリカに留学した時、圧倒的な国力の差を目にしています。何としてでもアメリカと敵対してしまうことは避けたいと考えていたので、迅速で丁寧な対応をしたのです。しかしそんな磯六の思いを踏みにじるように、日本政府はアメリカと非常に仲が悪かったドイツと同盟を組もうと試みます。当時ドイツはベルサイユ条約を破っていました。ベルサイユ条約とは第一次世界大戦後、二度とヨーロッパで戦争が起こらないようにとアメリカの呼びかけによって結ばれた国際条約です。その条約を破ったことでアメリカから強く警戒されていたのです。そんなドイツと同盟を組むとアメリカを敵に回してしまうことになる。そう考えた磯六はドイツと同盟を組むことに激しく反対します。とは言っても、実際にアメリカに留学してアメリカの恐ろしさを肌で感じていた磯六は少数派で、世論はドイツとの同盟に傾いていました。しまいには政府と海軍のトップである海軍大臣からも疎まれてしまい、海軍次官から連合艦隊司令長官に降格されてしまいました。連合艦隊司令長官は実戦部隊のトップです。今までの磯六の立場とは大きく異なります。今までは戦争が起こる前までのことを決めるような立場でした。軍人の教育方針や兵器の開発、戦術の考案などです。一方の連合艦隊司令長官は戦争が起こってからのことを決めます。どのタイミングで攻撃するとか、どの船を使うかというようなことの決定権があります。つまり磯六は政治や国策方針への関与ができなくなったということです。磯六はアメリカを恐れてばっかりで、国の方針会議では役に立たない、もう死の子の言わずに戦場に出て現場で指揮を取っておれというように弾き出されたのです。親米派だった磯六が海軍次官を退くと、当然ながら日本はどんどん反米になっていきました。1940年にはドイツとの同盟が実現してしまいます。この同盟によってアメリカとの関係は絶望的になりました。今まではアメリカと戦争しないために尽力してきた磯六ですが、ついに覚悟を決め対アメリカ戦略を考えていくことにしました。磯六の戦略はアメリカに強烈な一撃を与えて、その後すぐに有利な条件で和平するというものです。磯六は留学時にアメリカとの圧倒的な国力差を肌で感じてきています。正攻法では絶対に勝てないと覚悟し、最初の一撃に全てをかける短期決戦を選んだのです。そこで磯六が攻撃のターゲットとしたのはハワイの真珠湾基地でした。真珠湾にはアメリカの艦隊が多数配備されていました。その戦艦を戦争開始直後に撃破すれば、アメリカは太平洋上で自由に動かせる艦隊を失うことになります。戦術の通り、アメリカは戦艦を主軸とする戦い方をします。そのため戦争の序盤に戦艦を失うことは致命的です。
開始から一気に畳みかけて戦艦を殲滅すること、これこそが日本がアメリカに勝利する唯一の手段だと考えたんです。戦略が決まった後、磯六は真珠湾攻撃を成功させるために入念な準備をします。まずハワイにスパイを送り込み、真珠湾の地形情報を手に入れました。地形をもとに日本の攻撃に対するアメリカの攻撃を何通りも予想し、それに対するシミュレーションを何度も行いました。また磯六の思いは変わらず、航空機こそ戦争の肝となると考えて、航空部隊を集中的に訓練し、空母の集中配備も行いました。1941年12月、準備が整った日本はアメリカに攻撃します。太平洋戦争開始です。磯六の戦略通り真珠湾へ攻撃を仕掛けます。攻撃へ向かった空母から航空機が発進していきます。入念な準備と訓練の甲斐もあり、航空機はアメリカの船を次々と撃破していきました。真珠湾にあった戦艦8隻中5隻を撃破することに成功しました。残りの3隻も大きく損傷させ、すぐに動かせる状態にありません。航空機も8割以上を撃破しました。日本は大戦果を収めたのです。ただ講和を取り付けるまでには至らず、まだ戦争は続きます。磯六は次にハワイからほど近いミッドウェー島をターゲットに定めます。1942年6月、ミッドウェー島を攻撃しますが、今度は大失敗に終わります。日本は空母6隻中4隻を失い、さらに何より痛手だったのは磯六が訓練した優秀なパイロットを多数失ってしまったことです。失敗の理由は磯六の焦りにありました。当初はハワイの電撃攻撃で戦争を終わらせる予定でした。長引いてしまった戦局の決着を急ぐあまり、ミッドウェー島の情報収集を怠ったのです。ハワイの守備をガチガチに固めているだろうから、ミッドウェー島にはあまり軍隊はいないはずだと思い込んで、アメリカ兵の数は750人、航空機50機と楽観的な予測を立ててしまいました。実際には兵士3000人、航空機150機という予想とかけ離れた数の戦力が投入されていました。またハワイ攻撃の時に威力を発揮した戦局シミュレーションも十分に行われていませんでした。磯六が焦ってカツカツに進軍の予定を組んだために、部下たちは攻撃がうまくいった場合のシミュレーションしかしていなかったのです。加えて部隊内の意思疎通もうまくいっていませんでした。磯六は空母の撃滅を第一目標としていたのですが、部下たちにはそのことが伝わっておらず、ミッドウェー島自体の攻撃に集中しすぎてしまい、アメリカの空母への攻撃が十分になされませんでした。こうして磯六が危惧した通り、アメリカの空母から大量の航空機が飛んできて集中的に爆撃されてしまい、日本は空母を4隻も失うことになったのです。ミッドウェー島の攻撃の失敗によって日本の勝利が絶望的となります。そんな中、磯六は自ら積極的に前線に出て指揮をするようになりました。絶望的な戦局を少しでも覆そうと粘ります。その粘りは凄まじく、磯六が指揮した部隊はアメリカ軍の船を何隻も沈めていきました。そんな時、アメリカ軍は磯六に関する情報を手に入れました。当時は通信技術が未熟で、電話や電信は簡単に傍受されてしまったのです。アメリカには磯六がいつどこにいるのかということまで筒抜けでした。ですがアメリカ軍は磯六を暗殺するかどうか迷っていました。磯六を暗殺すれば日本の情報がアメリカに筒抜けだということがバレてしまうかもしれないと考えたのです。磯六の行動を読んでいるかのような先読みをして暗殺することになるので、日本側が情報がどこかから漏れているのではと警戒することも想定されます。そうなると日本側は情報伝達の手段を変えます。するとアメリカはせっかく傍受できている通信の解読をまた一からやり直さないといけなくなります。とはいえ、磯六が指示した部隊に多くの被害をもたらされているのも事実です。アメリカは日本軍の情報と磯六の命、どちらの方が価値があるのか天秤にかけます。その結果、磯六の暗殺を決定しました。日本軍全体の情報より磯六の命を取る方が価値があると判断したのです。それだけ戦局において重要な人物だと考えられていたのですね。そして1943年4月18日、磯六はアメリカ軍の待ち伏せに遭い戦死しました。享年59歳でした。磯六の死によって日本は情報がアメリカに漏れていることに気づきます。通信機を変えたり、作戦を伝える人物を厳選するなど慎重に対策をしていきました。しかしもう手遅れでした。磯六ほど状況を冷静に分析できる人物がいなかったので、場当たり的な戦いを続けて
連戦連敗です。そして磯六の予想通り、太平洋戦争は日本の敗北で幕を閉じることになりました。まとめますと、山本磯六は不断の努力と真面目な性格で海軍の中で出世をしていき、海軍のナンバー2にまで上り詰めます。当初はアメリカとの戦争を開始しようとしていましたが、周りに流されやむなく開戦。類まれなる軍事的センスを発揮し、現場で戦争を指揮していましたが、アメリカ軍に暗殺されてしまったといった具合になります。山本五十六は先見性のある人物でした。航空機の発展を見抜き、空母を中心とした世界で最強の海軍を作り上げました。またアメリカとの国力差を客観的に比較し、一番はアメリカと戦わないことという現実的な結論を導き出すことのできる冷静さも持ち合わせていました。ですが、情報収集やシミュレーションの不徹底、意思疎通の不足によってもたらされたミッドウェー海戦での敗北によって否定的な評価をされることも多いです。部隊のトップである磯六の指揮の取り方によって、ミッドウェー島でも勝利を収められたかもしれないという意見もあります。ミッドウェー島での敗北は太平洋戦争の敗戦を決定づけた出来事といっても過言ではないため、戦争の戦犯であるという評価も耳にします。あなたは山本五十六の功績を称えますか？それとも日本が戦争に負けたことの戦犯であると考えますか？コメント欄で教えてください。今日は山本五十六紹介しました。この動画が良かったと思った方は高評価ボタンを押してくださいね。ではまた。